3時となりました。ここで臨時ニュースをお伝えします。昨日第2回のロケット打ち上げを成功させたスターテイカー計画ですが、先ほどテストモジュールの大気圏再突入と共和国南方の海域での着水を確認したとのことです。このテストモジュールは宇宙飛行士の生命維持を検証するシミュレーション筐体であり、同モジュールの回収および安全性の確認が完了したことにより、第3回の打ち上げ日程が航空宇宙軍より発表されました。3日後の7月12日午後1時、それが宇宙飛行士エミリア・ハーリング少佐が人類として初めて空へ向かう歴史的瞬間となります。マジかよ。彼氏に連絡してきてるってことか。盛り上がってきたぜ。いつ来ても首都の外区とは思えないような場所よね。ええ、普通に地上で暮らす方々には想像もできない光景でしょう。私も最近はあまり顔を出す機会がなかったけれど、ま、なんとか嗅ぎ取ってみるかね。何をお望み？またいらっしゃいな。
おお、フェリーだ。変わらずやっているようだな。バン殿も双剣僧で何よりだ。久しいな、裏解決屋のメンブル。先生もご無沙汰しております。またいつでも来な。
しましょうか。ぜひまた来てくださいね。お宝発見ね。ま、あたしに任せなさい。稼ぎ時になりそうなのはともかく、さすがに理由は気になるね。おや、アークライドじゃないか。ベルモッティから聞いたよ。早速話題の運び屋、いや宇宙飛行士と改めて顔合わせをしたそうじゃないか。
おや、私の薬が必要かな。両方容量さえ守れば安全。少々よろしいですか。よろしいですか。ちょっといいですか。ちょっと失礼します。ねえ、いいことしない？少々いいでしょうか。Thank you.
少々いいでしょうか。もうお前たちが動いていることは聞いているよ。いつかはこういうことになるとは思っていたけどね。あんたたちに裏の名義で呼び出されることになるとはね。Thank you.
浸水してやがるな。ところどころ地下水が流れ込んでいる場所のようだな。気をつけて進みましょう。徘徊していたのと似た雰囲気でしたね。なんでまたこんな場所にまで。警戒した方がいいかもしれませんね。動力波の調子が。また通信障害が起きているみたいだ。どうした？妙に調子が悪いようだが。いえ、心配はご無用です。バイタルも安定していますし。そうは見えないんだけど。
道中あなたにしては珍しくシャード展開が遅かったわね。そういえば呼吸が乱れておるな。その体ゆえか目立ってはおらぬが、無理せず目を閉じて落ち着くがよい。少しは楽になるはずだ。承知しました。リゼット。問題ありません。今は手分けして迎撃を。迷っている暇はない。備えよ。来る。中華は知らねえが、ええ、とにかく全力で退けましょう。高ぶれクラインフォース。ありがとうございます。チャンスだ。あとは任せた。任せるがいい。バックアップします。行くよ、ゼロス。飛べ。お願い、フィオ。デュナミス。ドライバー。バックアップします。バックアップします。ブーストゲージ上限開放。負けられない。レイド。デンサー。老いても学ぶべしだな。何なのこいつ。でもこのまま押し切れば。ええ、陣形を崩さず同時に。いかん。やはり同じ手応えですか。
前らは。じゃなくてイン。なんであんたらが。行ったみたいね。油断はできぬが。リゼットさん大丈夫？ええ大丈夫です。フェリ様ありがとうございます。いえいえ、でも今のは。こんな形でてめえに借りを作るとはな。ふん、貸したつもりはない。振るうべき拳を振るったまでだ。でも無事でよかった。遺留品を回収したら一旦国防街に戻りましょうか。借りと思うならせいぜい情報で支払ってもらおうか。やれやれ、兵ゆえ方面の客が追加で訪ねてきたかと思ったら、まさか暗渠の方がそんな状況になっていたとはね。そうですね、今の私の契約者はリーケではありません。改めてルーケ、それもアシェンさんと結ばせてもらいまして。アニジャは未だに未練があるようだがな。だがヘイユエとして協力する立場は同じ。こたびは共にこちらを訪ねたという次第だ。伝え聞く伝説の教主、東大がここまでやると思わなかったが。恐縮です。
可能性があります。お出かけの際はご注意ください。交通情報でした。続いてはこちらの曲です。街中がキラキラしてすっごく大人な感じですね。な、でかい劇場にカジノにクラブ、ブックメーカーなんかもあるからな。お子ちゃまには基本縁はねえだろ。だからクルガではもう成人ですから。確かに初めて来るなら夜にかけての方が良さそうだね。ええ、昼間はもう少し落ち着いているのでしょうけど。昼間は観光客が中心かしら。劇場での日中のイベントとか近現代美術館なんかもあるしね。そういや先生は昔から来ているんでしたっけ。うん、これで歴史ある街区だ。若かりし頃に立ち寄ったこともある。最近だと5月くらいにリオンに誘われクラブに行ったな。声をかけていなかったセリスに押しかけられて怒鳴られていたが。最近じゃないですか。何やってんだあの兄弟弟子は。あの人あんなハンサムなのに結構俗っぽいよね。あ、バンさんたちやっぱり目立つわね。やっぱシャルダンに来たらカジノだよな。私もたまに顔を出してるわね。大勝ちしても大負けしてもなんだかすっきりできるのよね。セレブめ。これで宇宙中継もバッチリ見られるわね。ティーフォン、こちらザ・シャルダン。確か首都で一番歴史のある劇場だったかしら。そんな場所に最新の湾曲ディスプレイが設置されているなんてね。
何か非公開の催しをやってるみたい。気になるわね。何でも掛け合ってとこだ。ラインナップ見てるだけでも面白いぜ。確かにちょっとかけてみたいような。フェリちゃん、アーロンさんに毒されちゃダメですよ。2ヶ月ぶりになるが、やはりいい雰囲気のクラブだな。思ったより上品な雰囲気なんですね。さすがにドキドキするけど。ま、バンのおごりなんだし、せいぜい豪遊させてもらおうぜ。勝手なこと抜かしてんじゃねえ。美術館、いわゆる現代アートでしょうか。今やってる展示はっと新進芸術家三人展ですね。あ、そういえば彼女も。
あら、マリエルさん、ご無沙汰しています。前に事務所に伺って以来ですから2ヶ月ぶりくらいでしょうか。お、皆さん服を新調されたんですね。って、ベルガルドさんも？久しいな、エーメ嬢。昨年末ぶりになるか。春から忙しくしてたみたいだが、マジで頑張ってるようじゃねえか。タクシーで来ていましたけど、ひょっとしてこちらの取材を？他の取材が入ってたので後半だけで申し訳ないんですけど。というか皆さんも招待されてますよね。急がないと終わっちゃいますよ。招待ですか？なもんされた覚えはねえぞ。確かに事務所にもそれらしい招待状などは。あ、まさか。あらら、やっちゃった？おい、しかもお前さんに心当たりがあるってことは。あ、まさかこちらのリハーサルをされている方って。ごめん、そういえばニナから招待状を預かってたの忘れてた。南海軍は放棄する。進め、進めよ我が腹からよ。騎士と貴族を打ち倒し、その血で濡れた我らの靴で王城を踏みにじるのだ。我ら革命の徒、血ぬだれしては虐げられた父母のため、活得たる子らのため、我らが愛と誇りのため。進め、進めよ我が友よ。古き都を我らの外貨で揺るがし、新たな時代の幕開けを告げるのだ。敵は盛況、バシタール宮はまだ遠いですが、自由のため、平等のため、そして何より愛のため、我らの意志と覚悟のほどを彼らに見せつけて差し上げましょう。この初戦、まずは私たちの勝利です。これがカルバード革命。ニナさん主演のグロリアは見てたけど。その舞台版であるラ・レビュー生の舞台だとここまで圧倒されてしまうなんてね。はい、これで正式な衣装とセットで今のシーンをやられたら。まあこちらも忙しかったとはいえ、せめて中盤からでも見れてりゃ言うことなかったんだろうがな。ごめん、ごめんって。普通事務所の後輩のリハーサルとか忘れるかよ。いや、ニナもサプライズのつもりか舞台をやるとは聞いてなかったんだってば。何か適当なイベントかなとか思って、招待状をマンションに置きっぱで。そういや午前の挨拶が終わった後、ニナに呼び止められてたような。僕たちとの合流を急ぐあまり聞き逃しちゃったわけだね。まあ本公演のチケットも改めていただけるとのことですし本番を見届ける楽しみができたと思えばよかろう。ですよね。いやー、さすがベルガルタさんは。獅子殿のご好意に甘えてんじゃないよ、ジューディス。あ、お二人とも
本日はありがとうございました。おばあちゃんって、それに下の方こそお疲れさんだ。ハイライトの記事は期待してるよ。成長って意味ではどこかの孫娘にも見習ってほしいもんだがね。私だってそれなりにじゃなくて、どうしてママまで首都にいるの？落ち着きがないわね。マクマとはいえ声は落としなさい。バーガークライドさんに解決事務所の皆さんだったわね。ジュディスの母クロエよ。皆さんのことは娘から聞いているわ。と、こりゃご丁寧に。しかし本当に現役のまんまですね。ぶっちゃけ娘より美貌とオーラが倍増しまであるな。ぐーん、否定はしないけど。現役を引退してもう15年近くになるのだけど、今回ニナさんの初舞台ということでお母さんから声がかかってね。僭越ながら舞台での演技指導なんかをさせてもらったの。そうだったんですか。あの、本当に素晴らしかったです。動力映画とはまた違う、その場にいるような臨場感、感動しました。衣装やセット、照明なんかが仮だとはとても思えないくらいね。ありがとう。何より役者やスタッフの力だけど。それはそうと、お元気そうで何よりです、ベルガルドさん。改めてになっちまうが、本当にご無沙汰してるね、シシ殿。こちらこそだ。果実はバンたちが世話になったようだな。そういや先生も先々代とお知り合いって話でしたか。それにママまで。ビクトルさんと知り合いなのは聞いたけど。ええ、アンカービルのお店にたまに寄っていただいているくらいだけど。私の方は数年来かねと、それを言うならそちらもそうか。おお、はははアークライド軍たちもだが、あなたとここで再会できるとはな。ロックスミス閣下、首都にいらしてたんですか。ははご無沙汰している。晩春にロンライにお邪魔して以来かな。あれから共和国の時計の針も一層進んだ気がするが、今は舞台の方を、公開前の傑作を堪能できる特権を無駄にせぬためにもね。この道が血塗られているなんて、そんなことは分かっていた初めから。それでも前を向いて、倒れた友を残して振り切って前へ、ひたすら前へ。その先に本当に夜明けはあるのだろうか。どうもお疲れ様でした。評価ランク更新させていただきます。確かに受け取った。文句なしだな。当然のことをしたまでよ。